皆さんこんにちは。ジャパニーズポッドキャスト with 花へお越しくださりありがとうございます。このポッドキャストは日本語を勉強中の方へ向けたポッドキャストで、日本の文化やニュース、また私の個人的な体験だったり経験など様々なことを日本語でお送りしています。皆さん元気にお過ごしでしょうか？今回のテーマは私の2025年の目標についてです。このテーマで動画を作るには少し出遅れている気はしますが、まだギリギリ1月ということで、私のゴール、目標についてお話ししていこうと思います。皆さんはどうですか？ 2025 年になってからもう1ヶ月が経ちますが、何かゴールを設定してそれに向けてコツコツ続けていることなどありますか？まだ始めていなくてもゴールは設定したよとか、その計画は立てたっていう方もいるかと思います。または1月は忙しくて自分のやりたいことのための時間などをあまり取ることができなかったっていう方もいるかと思います。1年の初めだとフレッシュな気持ちで新しいことに挑戦しやすいかなと思うんですけど、いつ始めないといけないとか、いつ始めなかったらもうできないとか、そのようなことはないので、いつでも始めたい時に思い立った時にすぐ始めるのがいいかなと思います。では今回私の目標なんですが、お仕事、このポッドキャストについてと、そしてパーソナルなプライベートなことの2つに分けてお話ししていこうと思います。ではまずはお仕事、このポッドキャストについてです。大きな目標はこのポッドキャストの活動で生活できる分の収入を得ることです。これが今年の一番の大きな目標です。本当にありがたいことにこの活動を続けていて、少しは収入を得ることができるようになってきました。なんですけど、この活動だけで生活を支えていく分のお金はまだ稼ぐことはできていません。もちろん日本語を学んでいる皆さんの役に立つようなコンテンツを発信するのが一番なんですけど、やはりいろいろ作るのにも時間がかかるので、お金を稼ぐっていうのは大事なことになってきます。なので、それが2025年の一番の大きな目標です。このポッドキャストの活動で自分の生活を支える分だけの収入を得れるぐらい大きなものにするっていうのが一番の目標です。なので少しでもこの活動をサポートしていただける方がいましたら、 YouTube のメンバーシップまたは Patreon のメンバーシップに参加していただけると本当にありがたいです。またすでに参加してくださった方々、本当にありがとうございます。とっても大きな励みになっています。そしてポッドキャストを少しでも良くするためにやりたいことというか目標が2つあります。一つはマイクをアップグレードすることです。これはポッドキャストなので音声が命じゃないですか。なので少しでもいいクオリティでいいものを届けるために、お金を今は貯めていて、新しいマイクを買いたいなと思っています。そしてもう一つの目標はデザインと動画編集を学ぶことです。私は今までは勉強したことなくて、手探りでこうやった方がいいかな、ああやった方がいいかなみたいな、そういった動画を見たりして、自分で独学でやってきました。ポッドキャストを作るにしても、インスタの投稿などを作るにしても、やっぱりデザインの知識は少しでもあった方がいいと思うので、そういった勉強をちゃんとしっかり今年はやりたいなと思っています。これを今年の1年の半分、6月ぐらいまでには何か本を買ったりコースを買ったりとか YouTube でも少しずつできるところから始めてって、ちゃんと自分のスキルとして身につけれるように勉強したいなと思っています。では次、私のプライベートの目標なんですが、まず一つ目の項目は語学学習です。語学学習は多分一生続けるであろう趣味です。以前の動画で韓国語を勉強していると言ったんですけど、実は最近はあんまりできていません。その理由は、私は今メキシコに来ていてスペイン語を勉強しているからです。なので韓国語の勉強は少しの間お休み中でした。
2025年の目標は韓国語とスペイン語どちらもレベルで言うと B1 とか B2 ぐらい、その言語だけで、スペイン語だけで、韓国語だけで会話ができるようにしたいなと思っています。韓国に旅行に行った時には日本語も英語も一切使わずに韓国語だけで旅行するのが目標です。今もできなくはない気もするんですけど、やっぱり言いたいことをスムーズに言えないとか、結局日本語とか英語を使える場だったらそっちを優先してしまうっていうのがあるので、韓国語でストレスないぐらいに話せるように、もっともっといっぱい勉強していきたいなと思っています。この2つの言語のゴールは試験に合格するとかではないので、難しい単語だったりひたすら語彙を増やす勉強というよりかは、もっと話す練習を増やしていこうと思っています。オンラインのレッスンを受けたり、ドラマとか YouTube の動画とかを見て、そこからフレーズを学んで、何回も何回もリピートして話す練習をしたりとか、そういった風に勉強していこうと思っています。またそれが今私がやっている方法でもあります。今のレベルは韓国語は多分キャブラリーで言うと A2 ぐらいだと思います。初級、中級行くか行かないかぐらいかなって思っています。シーン別で練習したりとかするので、例えばカフェに行った時のオーダーとか空港とかホテルとかでの会話っていうのは何度も何度も経験したし、それは練習したのでできるんですけど、ランダムないろんなテーマについて話すっていうのは全然できないので、そういったとこをもっと練習していきたいなと思っています。次にスペイン語ですが、スペイン語は全然初級中の初級で A1 ぐらいです。スペイン語は以前に勉強したことはあるんですが、ほとんど忘れてしまっている状態なので、今年こそはと思って目標を立てました。スペイン語だけで会話ができるようになるのが今年の目標です。そして目標を達成するために今やっていることは、まずは語彙を増やすことです。先ほど難しい語彙は勉強をあまりしないかもって言ったんですけど、やはり基礎的な語彙を身につけるのはとっても大事だと思うので、まずはそこを勉強するために暗記というアプリを使って毎日勉強しています。30分ぐらいする日もあれば、10分ぐらいしか本当に夜寝る前にちょっとだけやるみたいな日もあるんですけど、できるだけ毎日1分でもいいから少しでも新しい単語を覚えたりレビューしたりという風にしています。あとはもう本当に一日中予定詰まっているとか、みんなでどっか出かけに行くから勉強する時間が取れないっていう場合は、デュオリンゴをやるようにしています。デュオリンゴは言語を勉強する上で一番効率のいいアプリではないと思うし、このアプリをおすすめするかと言われたら思い切って全力ではいとは言えないんですけど、でもどうしてもやる気がない時だったり、仕事が山積みとかめっちゃ疲れている時とか、風邪をひいてしまっても何もしたくない、何もできないみたいな時でも簡単に使えるアプリだし、私的には楽しく勉強できるからいいんじゃないぐらいに思っています。そしてなんといっても無料なので全員が使えるアプリなので、もちろん課金した有料バージョンもあるんですけど、無料である程度は勉強できるものなので、毎日1レッスンは必ずやるようにしています。そして毎日続けててストリークを見たりすると達成感があって気持ちいいです。それを友達同士でやり合ったり、お互い、モチベーションを保ちながらすることもできるのでおすすめです。私もデュオリンゴの中で友達とつながっていて、お互い毎日応援し合ったりして勉強を続けています。もし本当にもう何もやる気もないみたいな時でもデュオリンゴだけは絶対にやるようにしています。もし30分ぐらい勉強できるってなったら YouTube で10分ぐらいの短めの動画を見て、そこから単語を学んで勉強したり、15分ぐらいの何かの隙間時間とかだったら暗記で単語を勉強したりしています。また話す練習は独り言をよく言ったりしています。今のところ今年はまだオンラインレッスンとかを受けて話す練習などはしていないんですけど、それもそろそろ、やっていこうかなと思っている感じです。
その他のプライベートのことで言うと、旅行があります。やっぱり私は旅行が大好きなので、旅行もしたいです。私は旅行のプランがあると、全てのやる気が出て、よし、この旅行に行けるからいろんなこと、他のことも頑張ろうってなるタイプです。なので、旅行のプランは絶対に必要です。どこに行きたいな、みたいな、そういったリストもあったら、私的にはいろんなモチベーションが上がります。そして今年行きたいところは北海道です。日本の北にある大きい島です。北海道は一度行ったことあるんですけど、もう10年以上前なので、今年は北海道で自然に触れたり、美味しい海鮮丼を食べまくりたいなって思っています。なので、もし日本でどこか旅行行こうってなったら、今年は北海道に行きたいです。これを目標に今は少しずつお金を貯金していこうとしているところです。こんな感じでポッドキャストを成長させること、韓国語とスペイン語を会話できる程度に成長させること、これが私の、今年の大きな目標になります。今回は2025年の目標についてお話ししました。これを聞いてくださっているということは、日本語を勉強しているのかなと思うんですが、皆さんの今年の日本語の勉強に関する目標などはありますか？どの程度のレベルに達したいとか、試験に合格したいとか、アニメを日本語の音声、日本語字幕で見れるようにしたいとか、いろいろあるかと思うんですが、もしそういうのがありましたら、ぜひコメントで教えてください。お互いゴールを言い合って励まし合うと、勉強を続けるモチベーションにもなるかなと思います。では皆さんも目標を立てたかなと思うので、それに向かって今年も1年頑張っていきましょう。今回はここまでになります。最後まで聞いてくださりありがとうございました。ではまた次のポッドキャストでお会いしましょう。それでは。